はい、皆さんこんにちは。カタリルームのカタリです。アークサバイバルエボルブ、のんびりサバイバっちゃうよ、続きやっていきたいと思います。なんかここだけ太るな、なんだ、まあいいや。でですね、ちょっと裏でね、こんな感じでのところまで作ってみました。でね、あの前回のね動画をアップした時に内容を確認するんですけど、その時にねちょっとえらいことをしでかしていたことを見つけたので、ちょっと戻りたいと思います。うわやべ、これ死ぬじゃんかよ、死んだー、マジかえらいことになったぞと。マジかよ。はい、生き返りました。うわー、あそこね結構危険なんですよね。で一応前の服がね取っといてあるので、それを着ていきたいと思いますけど、ちょっと取りに戻れるかな。何をねしでかしたかっていうと、あ、まあ現地を出すでいいか。このね扉をね開けっぱで行っちゃいました。これを閉めたつもりが閉まってなかったんですね。でちょっと木と石とかを現地調達しながら、行きたいなと思います。拾えるかな自分の装備。まあ大したものは持ってなかったと思うんですけど、あそこね結構肉食が来るんですよ。でねずっと倒してたのでそれでいいかなと思ってたんですけど、裏でやってる時もね結構ね来たんですよね。ちょっと木を調達しましょう。これ、ああこれ何も作れないまだ。斧、石が足んない。火打ち石、あ、なんか持ってくればよかったな、やっぱり。鶴橋、石が足らない。石を調達しよう。拾うしかないな、石は。拾える石はないのか。でちょっと石を、火打ち石とか手にありましたね。まだ作れない、何が足んない。藁か、藁すか。藁ってどうやって煮るんだっけ。木か、よし。
手に入ったぞと、と言いつつも急がないと、3番の武器がまだ作れないな。武器は何が足んない。あ、作れた作れた作れてますね。 OK、 3本作れた。よし、いいでしょう。じゃあちょっと現地へ飛ぼう。死ぬかな。まだ結構敵いると思うんだよね。弓はまだ作れないか。弓は何が足らない。あ、でも矢がないからダメか。いや、これで頑張るしかない。早く行かないと消えちゃうんでね。結構遠くまで行ったと思うんだよな。あの辺かな。なんか亀さんとやってるわ。いっぱい死んでる。自分の死骸に合いませんか。どこだったっけ。そろそろだよね。先行き過ぎた。もしかして超眩しいし。うわ、行ったし。どこだよ。あぶねえ。あった家ってことはこの辺だよね。超死にかけてるけど、元の自分の装備がないか。これじゃないのか。あったー。ありました。ということでちょっと直そう。今どんな状態。ちょっと水を飲みながら。そこまだ火ついてる。火つけたまんまだった。なんとか戻ってこれましたね。よかったわ。それで一旦戻ります。ここでなぜかキトン装備をね、もう一回直したいので、いやー、やられるとはな。キトン装備は結構強かったんですよ。いきなり服がもげちゃったので、服をね、扉を閉じる
ついでに修理しに戻ろうと思ってたんですよね。そしたら修理する前に来ちゃいました。疲れてる疲れてる。そして、前までいた場所を第二本拠地と呼称します。そして今回に新しく石で作っているところを第三本拠地としましょう。で、昔からある作ったね、藁の家は第一本拠地と呼称したいと思います。このでっかいのやっちゃいたいな。すげえいっぱいなんか手に入りそう。まだ先かな。車とかで移動できるようになりたいよね。マップでね、あれができればいいのにね。あ、なんかいる、あっち、サメみたいの。なんだこのグリグリしてんのは。黒いのがグリグリしてますね。その本拠地のとこぐらいはね、マップに表示されるといいんだけどな。メモ帳を作ると表示されるのかな。そんなことないよね。びっくりした。まだですか、我が家は。止まった。我が家はまだでしょうか。お、あそこみたいですね。キラちゃんたちが見えてきました。恐竜がいると分かりやすいんだな。おびっくりしたわ。敵かと思ったわ。敵だわ。あ、やめてください、やめてください。暗くて分かんない。やっつけたのか。違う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 。で、キトンをどっかこの辺にしまってたような気がするんだよな。あ、革装備があったのか。あ、キトンじゃなくてキチンだね。キチンでした。で、この辺をリペアアイテムして、こいつ足んない？もしかして。え、これもう作れないのかな。あ、これそっか、向こうじゃないと作れないんだ。わかったわかった。キトンはですね、ここじゃ作れないんですね。どこだっけ、こっちへ持ってこないと。ここに来ないと作れないんだ。これをこうして、アーマー、違うな、これでいいのか。リペアアイテム、
もしかして足んない？大丈夫だね、リピアアイテム。OK です、元に戻った。ちょっと帽子とかもね、早く直したいとこですね。あと何？これで全部揃った？これ何が足んない？繊維が足んない。ちょっとこっちも修理してしまっておきましょう。さっきみたいにね、死んだ時役に立つので、ここにしまっとこうかなと思うわけですよ。で、生き返ったので、このメガネがね、また取れるようになったんですね。これまた他のやつにメガネかけさせよう。ハンターハットスキン、ああいいね、ハンターハットになるんだ。ちょっと他のやつにもうちょっといい帽子を作ったらやろうかな。今まだ革の帽子だからね。はい、ということでですね、今回はこんな感じでした。逃げ帰ってくるだけで精一杯だったな。メタルもちょっと手に入ったね。いやー、大変なことになってるとこでしたね。まあでも、ここの本拠地の恐竜たちが、扉が開いてたにもかかわらず助かったのは嬉しかった。これでまたね、第3本拠地の方へ戻りまして、基地の拡張を急ぎたいと思います。で、こういう囲いを作ってね、この名前これ間違えちゃってるパラちゃん1号をサドル作ってね、向こうまで飛べるようにで着地して安全なこの囲いを先に作って、こことの行き来をね、この空を飛んでいけたらなと思っています。当面の間はね、それをやるのが目標かな。レベル35にならないと多分サドル作れないみたいなんで、まだもうちょっとありますよね。なので、石の家をこういろいろ作ってるうちにレベルも上がるでしょう。そろそろ塀の方を先に作ってね、あとベッドを先に作ってっていう風にやっていこうかなと計画しております。ということでね、最後まで見ていただきましてどうもありがとうございました。ちょっとヒヤヒヤしちゃいましたね、今回は。